五石海岸五石海岸は岩手県大船渡市松崎半島にある五石のような、扁平な石を主体とする海岸、及び周辺の観光エリアの総称。三陸復興国立公園に属する。五石海岸、恵比寿浜ー岩と乱暴谷三陸海岸南部に、あり、リアス式海岸の風景と小石の浜辺が見られる。海岸沿いに穴通り磯、巾着岩。 雷岩と乱暴谷、千代島、小石岬、恵比寿浜、小石浜まで約3キロメートル続く景観地で小石の元となる黒色抵岩は磯貝から門の浜、さらに広田の黒崎線橋まで約7キロメートル続いている。駐車場付近には世界の椿館と大船都市立博物館、キャンプ場、レストハウスなどがあり、海沿いに 赤松の多い遊歩道がある。なお、この海岸に、地元、大船渡市出身の歌手である、新沼賢治のデビュー曲にして、初のヒットとなった、思い出岬の歌詞がある。2013年9月28日、大船渡線の b r t 区間上に、五一市海岸口駅が開業した。古生代の石灰岩層が、大船渡内湾にあり、約4億年前から、サンゴやサンイウムシ、 アンモナイトなどが生息する温暖な海域だった。五石海岸の黒色泥岩は、約1億3000年前、海溝にマリンスノーなどが堆積した泥が海底プレートに押され、せり上がった熱変成岩地帯で泥灰岩に覆われているところがあることから、森林火災を伴う地殻変動であったことが伺える。泥炭、石炭、黒色泥岩、角石、接触変成岩地帯まで、 厚さ1メートルから20メートル以上堆積している場所もある。ありがとうございます。